現地時間7月11日、敵地で行われたフィリーズ戦でドジャースは1-5と敗戦。これでチームは苦しい4連敗となった。動画、難敵左腕を攻略。大谷翔平が中堅へ同点的自打を放つシーン。ナショナルリーグ東地区で首位を独走するフィリーズとのポストシーズン前哨戦ともいえる3連戦でスイープを喫したドジャース。先発投手陣に故障離脱者が相次ぐ苦しいチーム事情で、ライバルに文字通り圧倒された形となった。ドジャースがこの3連戦で喫した失点はなんと19点。山本由伸やタイラー・グラスノー、ウォーカー・ビューラー、ボビー・ミラーなど主力級の怪我人が相次ぐ先発投手陣の不安定さを露呈したと言えよう。この日は打線も5安打、1得点と抑え込まれた。まさに投打が噛み合わない状況に陥っているドジャースには、厳しい指摘が集まっている。米スポーツ専門局、FOX スポーツのジェイク・ミンツ記者は、フィリーズとの連戦で見せた冴えないパフォーマンスは、ドジャースがもはやナショナルリーグの優勝候補ではないことを思い知らせるものだ、と銘打った記事を掲載。この時期のレギュラーシーズンは、どの試合も10月の行方を決定づけるものではない。質の高いチーム同士となれば、なおさらだ、と指摘しつつ、ドジャースの不安定なパフォーマンスを手厳しく論じている。今シーズンのドジャースは、再びワールドシリーズに出場するか、失敗かのどちらか、だった。当然のことだ。しかし、今はフラストレーションが溜まっている。怪我人が相次ぎ、このチームは苦境に立たされている。特に先発投手陣は悲惨な状況だ。ナショナルリーグの優勝候補としてシーズンに臨んだ彼らは、間違いなく歴史的なビッグチームになる可能性を秘めていた。しかし、シーズンの半分が過ぎた今、2024年のドジャースは、ただの強豪チームに過ぎない。故障者続出という予期せぬ事態で苦境に立たされているドジャース。この不穏な空気をいかに一変させるか、球界屈指のスター軍団は、まさしく進化を問われている。